はいどうも、ウェイクボード TV をご覧の皆さん、リュウジでございます。さあ、いよいよ緊急事態宣言、解除となり、シーズンインが始まってまいりました。ここ野尻湖からお届けしております。まずは普段のトーイングの、船の上の状況と船の上でちょっと遊んだ、映像を見てもらおうと思っておりますので、こちらの模様を見てみてください。では行きましょう。解説しながらさあ池田航選手、さあ遠サイドに出ました。さっそうと出ております。さて一発目は何を見せてくれるのか。ノーサイド360。さてその後は何をするんでしょうか。まずは3でさらっと見せといて、さあバックサイド、さあスタンスキーズメインに戻して、さあヒール3、トー3からのヒール3、スピンできております。さて続いてトーサイド、さて何が出るか。トーサイド540ということは次もヒールサイド540でしょうか。違った、バックロー。ここは5-5でこういうことにインバードを入れてきました。しかもインディーグラブ付き。どうですか解説のマミプロ。いいというお言葉をいただきました。ありがとうございます。さあスイッチのブラインド360、メインの3が下手だからスイッチ。さてお次はメインスタンス。ここで540。忙しいねそれ。ハンドルパス中にさらにやる。さあキャブの540。さあ今のワントーイング振り返っていただきましょう。さあいかがでしたでしょうか渡選手。なかなかいい滑りしてますね。なかなかいい滑りでしたか。今後期待するところは何でしょうか。そうですね、バックロールのエアの高さと、はい、ちゃんと波上もう少し飛んでほしいところですね。なるほどですね。波にかかっているというところですね。さあウィークの B1 をさらに決めます。さあトーサイドからトーサイドバックロールインディーグローガッツポーズ。桐山選手とは違ってちゃんと超えました。いやちゃんとインバードもインディ入って見事なバックロール。そしてトーサイド、おっと一旦スルー、ちょっとローラーが気になったのか。さあ続けてもう一度いくか。おっとフロントロール、中途半端に回ってます。どうですかフロントロール。解説のマミプロ。大丈夫、今話しか映ってないから大丈夫。大丈夫。そうですね、なんですかね、ばらけてる感じがしますね。そうですね、今のは完全にテンション抜けてましたね。